服の寝癖がすごいね。僕皮が気になるの。そうだね、さっきからなんかポチャンとかパチャンとか言うもんね。魚が跳ねてんだようん、いやもっとなんかすごい音だよ。な。何が跳ねてんでしょ。いやカッパ？カッパみたいな、もっとなんか、なっちゃんどっちでもいいね、カッパとかそういうの。もう眠いから車って寝る。おやすみ。どうした服、ちょっと撫でてあげて。頭寝癖ついてんの。いいじゃんね。ベッカムの方がかっこいいもんな。だってな。うん、いいけど。はい。ベッカムじゃないけど。服かっこいいけどさ、どうしたの急にむくっと起きた。その淡い光に照らされる服にでしよう。ナナあんな方まで遠出してるよ。ナナちゃん。ドロンコナナさんいたねー。あっちこっちでゴロンゴロンしてたやん。どれどれ、汚いナナちゃんどう？汚な服大丈夫だね。でも足とか汚いから帰ったら速攻でお風呂だよ。どうだった服ナナ。ちょっと自由でいいね、ここはね。解き放たれてね。さあもうそろそろ一周終わる頃ですが、この霧にやられて悩まされてます。もう完全乾燥しての撤収は無理なので、ゴミ袋に全部入れて帰ります。